えば終電終わったわ。サービス残業帰れない。金飲みすぎてたまらない。休みもずっとフィードバック。サービス残業長時間労働無理すんなって上から言われてさ、そんなに仕事量減らせるかってそうじゃねえだろ。俺歌座るレスのしがらみだらけの社内営業、正直もんがバカを見る労働サンドバッグ。酒に溺れたいなって思いました。スーツさえなくなれば幸せなのに、ずっと眠りたいなって思いました。いやいや電話出たらヘトヘトヘトでも大宴会。休日出勤終わったわ。承認多くて進まない。酒強すぎてお亡くなり。デジデジ何時サウンドバック。終わったわ。サービス残業帰